Nos ressemble. O mito no love story, それは予想通り。いざ始まれば一人しめだ。ずっとそばに立って結局ただの観客だ。感情のレムソーリー、それはいつも通り。慣れてしめば悪くはねえけど、おめえとのロマンスは人生から続きはしねえことを。明日もっと違え設定で、もっと違え関係で、出会える世界線選べたらよかった。もっとエロい性格で、もっとエロいウーロンで、ギャルのパンティをくれたらいいな。そう願っても豚だから。ウーロンの話あぐっぺ、おめえいや、違う違う、野の沢さん。運命の人ノリノリとかします。野沢さん、はちょっと、いや、もう、自分で笑っちゃってるじゃないですか。なんなんだおめいや、これ、ウーロンの歌だったんですか？うっせいや、そう、むちゃくちゃです、歌う詞もっせね。おめグッペーみたいに笑のいで、ちょ、野沢さんよ。もう、完全に味しめましたね、あなたね。運命。お？いや、前のプリテンダーがバカバズりしたからって、もう、完全に味しめましたね。味しめちゃ悪いんか？はっきり言った。なあ、え？そう味しめるだろ。いやいいや。や、俺たちみてえな、こんな末端の売れねえ芸人があんなバズり方して、うわ、味しめねえわけがいやいねえや、もう気持ちがいいな、おい。いや、悪い顔なってますから。わあ、面白い、ピッコロさん、面白い。いや、ピッコロさんじゃないんですけど、あんな顔色悪くない。いわあ、面白い。や、味別に。しめないわけがそなれ、いです。いやいや、何なんですか、ちょっと。え？うわ、また出た。だから、どういう感情？